こんにちは、テンバーアカデミー堀秀夫です。今オークランドのクラウプラザというホテルに滞在してるんですけど、今日のルームサービス、ルームクリーニングで間違い、海外では考えられない間違いが起こるというのをね、体験したんで、それをちょっとお話したいと思います。まず、そんなやつあんまりいないと思うんですけど、私は旅行の際にこのワイングラスを持ち歩いてます。このグラスの縁が薄くて割れにくいというね、リーデルのグラスなんですけど、普通の、ホテルなんかによく置いてある、あるいは安いレストランなんかにあるグラスはこういうふうにグラスの縁が厚いんで、このグラスの縁が厚いとね、ちょっとワインの飲み口があんまり良くないんで、このワイングラスを持ち歩いてます。そして今日ね、幸い部屋にいてクリーニング、部屋にいた時にね、ハウスキーピングが来てクリーニング頼んだんで、すぐ気づいてよかったんですけど、このワイングラスがね、持ってかれてしまったと、間違えて普通に持ってっちゃったんでしょうけど、このグラスがね、洗面に置いてあるグラスです。全く似てないですよね。重さも違うし、そもそもそのこの軽いね、ワイングラスって、このホテルでは使ってないです。でその他ね、ミニバーの上にあるワイングラスがさっきのこのね、縁の厚いこのワイングラスですっていう形したもの、そして、ビール、あるいは水、あるいはソフトドリンクを飲む用のこのタンブラーね、細長いタンブラー、この3種類しかこの部屋には置いてないとね。でルームサービス頼んでもこのワイングラスはないです。なのにこれをね、間違えて持ってっちゃうと。幸い持ってかれて、2分後に、大丈夫だと思うけど念のため確認して、うわ、やっぱり持ってっちゃったよと思ってね、すぐ部屋出て、そのハウスキーピングの人を捕まえて、グラスを下げるところに置いてあったのを持ってきてもらったんですけど、これ多分下げられちゃったらもう探せないですね。いや、そんなことないだろうと、間違えたグラスがあるんだから探せるだろうと思うところでしょうけど、一回ね、その目の届かない範囲に行っちゃったものを探すっていうのはね、海外じゃほぼ不可能ですから、良かったなと、部屋にいる時ってしかもチェックして良かったなというふうに思いました。これね、Amazon 室には直接関係なさそうなんですけど、いつもやってる納品の時のミスでね、紛らわしい、あるいはね、間違いを起こされやすい納品方法をしないというのはね、結局こういうふうに、普通の感覚で考えたらね、なんで部屋にこの3種類のグラスしかないのにこれ持ってくんだろうと、明らかに違うじゃんと思うところなんですけど、持ってっちゃうと、これ持ってくって取るとかそういう意味じゃなくてね、単純に何の考えもなしに、グラスイコール下げるというもう図式があって、グラスの種類が違うのはお客さんのものっていうね、考えがそもそも入ってないわけですね。 Amazon なんかでもシステム上使える機能、あるいはね、特に問題のない納品方法のはずでも、受け取りミスが起こることがあります。その時ね、間違えた原因をっていうふうにね、思うところなんですけど、原因は発揮しててね、間違いやすいやり方、紛らわしいやり方をしてたら、システム上できようができまいが間違いは起こると。で、間違いの訂正方法なんですけど、ほぼ不可能。間違えてね、商品をね、ちゃんと納品しやがれと、探しやがれとか、何度も連絡してればアカウント削除になるのが関の山です。そんな形で、Amazon の納品の際には間違われにくい、紛らわしい納品をしないというのがとても重要なんですけど、その、良い例えになるかどうか、グラスがこんだけ違ってもね、間違えて下げられちゃうと、注意せず作業してるとこういうことよく起こるん で、注意せず作業してるのが標準的なね、この、ホテルのクリーニングとか、そういうサービスなんでしょうし、Amazon の FBA も、よりひどい
ことはあってもね、これよりとても注意深く扱われているということはないんでね、納品の際には間違われる紛らわしい納品方法は取らないと、できるだけシンプルでね、単純に納品するというのを心がけてください。どういうのが紛らわしいのか、これは大丈夫か、そういうのはね、また追加で報告したり、チャットワークでご報告、ご質問いただければお答えします。そんなわけでホテルでね、明らかに違うマイグラスを下げられちゃってね、危うく取り戻したのを見て、あ、まあこれね、 FBA でもよく起こると、よく起こるっていうのはね、ありえねえだろうということがよく起こるということでね、シェアさせていただきました。以上、転売アカデミー堀秀夫でした。